1771年、ロシア帝国はウラル山脈を越えカザフの大地へと足を踏み入れた。砦を築き町を占領し、政治と経済に干渉し始める。ロシア帝国はカザフ藩国をその意のままに従わせようとしている。1815年、ロシアの侵略はさらに加速する。交渉と武力を駆使し、彼らはカザフ藩国の領土を貪るように奪い続けた。カザフの都市と大地は豪華に包まれ燃え上がっていた。国力は衰え、内部分裂が深まり、人々の生活は荒れ果てていく。苦しみと絶望がカザフ草原一面に広がった。だが彼らはまだ終わっちゃいない。カザフの男たちは立ち上がった。名もなき戦士たちが一つの旗のもとに集う。その旗を掲げ死者、その名はケネサルイ。